おはようございます。一ノ瀬はじめです。喉がガラガラ。ああ。エアコンのせいかな。ああ、うん。というわけで、ケイサーの朝食は、なんだ。唐揚げ3つ。そしてご飯。いい匂いだね。でしょ、うん、今日も手作り味噌汁。今日は卵が入っておりません。豆腐だけ。はい。本日も無事午前中なんとか乗り切れました。乗り切った。うん、体バッキバキだけどね。とりあえず、母ちゃんが作ってくれた岐阜タンメンいただきます。最近これがめっちゃうまいんだよね。ね、美味しいね、うん。結構ハマってる。岐阜タンメン最高。うん。おはようございます。一ノ瀬はじめです。今日もご飯は少なめ、そしておかずはお肉、ウインナーと子供たちの残したミートボールいただきます。今日は先日のリベンジフィールでスガキ屋、念願のスガキ屋ラーメン、この念願、これが結構、この五目ご飯結構好き。お仕事終わりました。今日も非常に暑かった。もうちょっと、ああ、もう気悪くなった。でしょ、これぐらいがちょうどいい。ああ、オッケーオッケー。ということで、今日は母ちゃん手作り、麻婆豆腐、ご飯なし。めっちゃこぼれた。なんか。ネギを最後にかけてるんだが、めっちゃこぼれてる。みたいなこと。違う違う、ほら、チーズと一緒、ほら。雰囲気ね、雰囲気が。なんだ。めっちゃこぼれてる。あとやべ、なんてことすんの、なんてことやめなさいよ。また、この前みたいに水膨れない。皆さん、これ見てください。またしてもこんなに、漏れております。もうちょっと、うるさい。ね。もう全然テレビ集中できないからね。ね。もうなんか、もうまるで外だから。これね、なんか、屋外夕方から漏れ始めたのか？そう。ちょっとね、うん、まあ、うっすら気づいたのね。5日前ぐらいからちょっと出始めてるなと思ってね。うん。なんか知り合いと気づかないふりで、すごいしてたな。あ、こっちまで撮ってきた。あっという間に屋外だ。ね。もう跳ねてる。ね。もうね、テレビの音かき消すんだよね。こちら、ぶちゃ、こちら。だんだん間隔短くなってきて。ね。古いわ。お家古いわ。家じゃねえんだよ。配管古いわ。こんな感じでこれ漏れてるんですけど、配管が出てないんでね、僕が一郎にもいじれないんだよね。傘さしたら余計広がるだけ。どっから出てんのかわかんないな。これだって最新の切り紙ね。わかります？三菱さん。これね。最新切り紙ねんですね、これだ。切り紙。これ絶対切り紙なの、そういうことないじゃん。こっちからも漏れてます。ダブルパワーとかいらない。この水って汚いの？うん。綺麗ではないね。雑菌いっぱい入ってる。だから飲めない。トイレに流すぐらいはいいけど。はい。今日はね。こちらマイクが久しぶりに届きました。コミカさんの V30 Pro っていうやつですね。今使ってるこの GH4 につけてるのが V30 の、ライトだったかな。ちょっと待ってね。はい、今撮ってるのが V30 のライトっていうねマイクになるんですが、今回はその上位機種にあたるプロ版ですね。ちなみに僕は、このね、GoPro 用のこのマイクね、これも持ってるんですけど、これがね、いつも GoPro で撮ってるマイクになるんですが、これはね、コミカさんの CVM の VM102 ってやつですね。これはこれでね、コンパクトで非常に使いやすいマイクなんですが、このね、GoPro につける、このサイズ感いいでしょ。で、まあ、それはそれとして、今回はちょっと上位機種にあたるマイクを購入してみたんですが、機能としてはね、ローカットフィルターで、ウィンドウモフ、モフモフね、このモフモフもついてて、ノイズキャンセルもついてるのかな。で、ただつけるだけ、結構指向性は強いマイクになりますね。ここにも出てますが、まあ、とりあえず開けてみましょうかね。はい。開けてみるとこんな感じね。非常に軽いマイクですね。サイズ感はね、ライトとほぼ変わらない。これが、まあ、基本的には、クッション、スプリングというか、サスペンションになってまして、この赤い部分がね。で、ここの下の部分に三脚ネジと、あと、コールドシューかな。そこに固定できる
ものになってます。で、ケーブルは直接出てるタイプですね。抜けないやつ。で、反対側はこの2本線のね、3.5 ミリジャックになります。これね、今回赤にしましたが、ここね、目立たないように黒く塗ってあるというか、黒いモデルもね、ありますので。で、あと入ってたのは、モフモフね。あんまり外持っていくこともないので、あんまりこれは使わないかな。で、あとは、マニュアルですね。マニュアルは、日本語対応はあるのかな？日本語には対応してないですね。英語と中国語のマニュアルになりますね。で、今回これプロが何、どう違うかというと、あ、この今説明書見てたらちょっと書いてあったけど、このモフモフはこの上から被せるみたいですね。完全に。で、ここ見てください、ここ。今回何が違うかというと、今まで僕が使ってきたマイクっていうのは、基本的には電源がありません。電源というか、その、内蔵バッテリータイプではないということですね。基本的には 3.5 ミリジャックをつなぐだけの、本体自身、このマイク自身には、これね、基本的には電池を組み込まないタイプのものなんですけど、今回初めてね、このマイクで、この中に電池を入れ込むという作業が、出てきます。なので、あ、おやすみ。母ちゃん寝るって。おやすみ。なので、これ、ここ見ると、ここにオープンって書いてあるでしょ？オープンって書いてあるので、これをちょっと、開けるのが大変だな。よ、あ、開いたね。開けると、単4電池2本の駆動になりますね。それではね、早速ちょっと、音、撮ってみましょうかね。はい。エネループ2本用意しました。はい。装着可能。電源は特に、ないね。それではね、今撮ってるのが、ライトの方ね。で、これから、こっちのプロの方に切り替えます。はい。今ね、ここに手に持ってるのが、今までずっと使ってた、ライトの方になりますね。コミカさんの V30 ライトの方になります。で、今、ここに、このマイクが手元にあるということは、今撮ってるのは V30 Pro の方の音声になります。いかがでしょうか。まあこんな感じのテストになります。サイズ感ね、やっぱね、ちょっと、ライトの方がコンパクトで小さいかな。んで、ライトとの違いはね、これ、ここで、わかるかな？ここにね、まあ、以前紹介したんで、まあ、今更感はありますが、ここでね、ボタン一つで、カメラ用と、スマホ用で切り替えができるんですね。で、自動認識ではないんですけど、このね、ジャックが3本線になってるのわかりますかね。今、プロの方は2本線だったので、スマホには使えません。なので、スマホで使おうと思うと、切り替えのね、ものが必要になってくるんですが、とりあえず、ほら、ここ今 V30 ライトって書いてあるでしょ？今までこれをメインに使ってきましたが、ちょっとね、懸念としては、このマイクのね、バッテリー単4電池の寿命がどれぐらい持つのかっていうのがね、心配にはなりますが、とりあえず音声こんな感じで撮ってみました。いかがでしょうか？はい。再び、ライトの方に戻しました。で、今、これ、試しに撮ってみたんですが、音質、やっぱだいぶ違いますね、これね。まあ、あとは好みなんだろうけど、どうなんだろう。僕は聞き慣れてるんで、今の V30 ライトの方が、若干いいのかなとも思うんですが、皆さん、ご視聴になられてる方のご意見も参考にしたいと思いますので、今撮ってるのが V30 ライト。で、さっき撮ったクリップが V30 Pro。今この持ってる方のね、マイクになります。またね、ご感想を聞かせてくれるとありがたいと思ってますが、あとね、やっぱり電源ありました、これね。こう、下の、今ね、ハイパスフィルターつけて、このね、下、これを右に動かすとこれ、LED ついたんで、電源ですね。
で、プラス10デシベルってなってて、右側にするとオンっていう形でつくんですけど、今はね、オンの方で撮ってみました。若干ね、この、スイッチオンオフの作業もあったりするので、使い勝手としてはライトの方がズボラな僕には合ってんのかなとは思うんですが、こっちの方がね、皆さん音質がいいという風であれば、まあ、こっちに切り替えるのもありかなとは思っております。またね、本当にさっきも言いましたが、感想を聞かせてくれるとありがたいと思っております。それではね、今日はこんなところで終わりたいと思います。また次の動画でお会いしましょう。またね。バイバイ。And I start to clap, 'cause I'm feeling good. My room is empty.